5番、この体は静止して不活性になった。まあ動かなくなっちゃったっていうことですね。でも私は自分の実在、パーソナリティのみなぎる力を感じるし、私は生きている、私はある。ここを英語でね、 I am ね、プンジャもしょっちゅう言いますが、皆さんが中学校で習った I am っていうのは、 I am 何々、 I am a boy とか I am a girl とかね、私は何々であるっていう、私は am はであるっていう形で習ってきてると思うんです。そうじゃなく I am で完結してて、大文字でね、I am って書いておいたらいいわ。I、私が、am は to be で存在するっていうことです。存在する。I am で、プンジャやマハルシが I am って言ったらね、私は存在する。肉体が死んでも存在するっていうことを思い出してください。I am って見たら。プンジャの中にもしょっちゅう出てくるし、マハルシのにもしょっちゅう出てきます。そういう体験を僕らはしたことがないわけです。生きている間にね、体が全く皆さん動かなくなって、アイアン、私はあるっていう内なる意識が鮮明に、それだけが私を支配したって、そんな感じ体験ないでしょ。僕もないです。そうならないんですね。そうなったら下脱できるんですよ。そんな体験ないんです。死ぬまでないでしょ、死んでもないでしょ。だからみんなテンションしてきたんです。だからまたするでしょう。そこまで行く人は極めてまれです。まあプンジャの弟子には何人かいますよ。プンジャのおかげでね、そうなった人たちはね、ラマのお話のおかげでそうなった人たちも、プンジャたちとかね、パパラマダサたちとかいますしね。でも有名な人はいないと思う。有名な人はそういう体験なくて、あのタイトルをもらってるのでね、官庁になったりなんとかね、あの法王にあったローマ法王だと、そんな体験なんかないんですよ、あいつたちはね。まあ実在、パーソナリティっていうのは、これあんまりいい英語じゃないと思うんですけどもね、パーソナリティを超えたものですんでね、実在のみなぎる、実在はそこはサンスクリットではサト、 SAT、 サトですね、のみなぎる力を感じるし、それに肉体とは別の自己のうちに私という生きた響きをさえ感じる。バイブレーションね。I am。私はある。そうだ、私は肉体を超越しているもの。霊、スピリット。これもマハリシが、はタミル語で喋ってて、それを、この本を書いた人が英語に訳しているので、スピリットって書いてますけれどもね。霊なのだ。まあこれはアートマンなのだでよろしいと思います。サットなのだ、アートマンなのだ、肉体じゃなくね、ボディじゃなくね、アートマンなのだ。肉体は死ぬ、しかしそれを超越している霊、アートマンは死によっては触れられない。すべてこのことは単なる知的過程だったのではなく、生きた真実としてほとんど何の自分の頭にある論理的思考もなしに直接感受された何かとして、生き生きと私に突然現前したのでした。私はあるという体験をしたっていうことですね。もうハリシはベーダンタとか何も知りませんでしたから、この頃はヨガスートラ、バガバギーター、そういうのも知りませんでしたのでね、単なるハイスクールのボーイでしたから、高校生でしたから。私は実在そのものの何か、あの状態における唯一の実在のものであり、あの状態におけるっていうのは、肉体が死んだ状態にあってもっていうことですよ。そして私の肉体と関係している全ての意識活動はそれを中心としていたのでした。私の肉体と関係している全ての意識的活動は、これは全ての心の活動でもいいんです。例えば自分の肉体が死にそうになってきたということを観察している自分の心ね、それら、そういう観察する心というものも、その源泉があって、それはそれ、I am、実在するサト、アートマンをセンター、中心、核心として、そこから出てくるものに過ぎないのでしたっていうことですね。ですから全ての思い、気づきとか、そういうものが出てくる源泉があるっていうことですね。それをアートマンとインド人たちは言ったわけです。
マハルシは英語ではセルフと言ったわけですね。私、あるいは私の自己セルフの正体は、その時以来、その時以来というのは16、7ぐらいですね。強烈な磁力、魅力で私を引きつけてやみません。ですから、それにいつでもマハリシは引きつけられて、そこからの心の活動、それに伴う体の活動って、いつでもそこを離れることはなかったっていうことです。私はアートマンなのだという自覚ね、から離れることはなかったっていうことなんですね。死の恐怖は一気にそして永遠に消滅したのでした。初めて死の恐怖を感じて、もうそれ以降感じることはなかった。なぜなら私は肉体ではないからということを確知したからっていうことですね。これはね、体験しないと喋れないです。ここまでね、格好して何ぞ書いてやろうって言ったってね、とても書けるようなことじゃないですよ。これ、喋れるようなことじゃないですね。ですから僕は言葉には重みがあるんだっていうわけですね。ここの言葉での説明の内容である出来事の間、ラマナ・マハルシの呼吸は停止していました。まあ、これが、ケーバラクンバカっていうものです。ヨーガスートラにも出てきますが、ケーバラクンバカっていうのがなかなかわからないわけですね。クンバカっていうのは息を止めることです。ケーバラっていうのは本来は単独のっていう意味です。ただここでは自発的に起こる呼吸停止、自発的呼吸停止っていう意味です。ケーバラクンバカで自分でうーんと止めてるんじゃなくね、おのずと呼吸停止がやってきて、肉体が仮死状態になったけども、意識だけは生き生きと輝いている、そういう状態がケーバラクンバカです。これは分かっておかないと困りますよ。ヨーガスートラとか分かんないから。ヨーガ禅導友会の導友という雑誌で、石田理事長の石田さんと澤田先生がケーバラクンバカのこと話してて、わからんなーって二人でわからんなーって言ってるけど、わかんないことあるもんかって、僕その頃からね、井上さんたちに言ってたので、まあみんなに生意気だと思われてたかもしれませんが、僕はどういうことが起きてたのかは知ってたんですよ、マハルシにね。澤田先生たちのもクンバカの練習とかとかやってても、どういうことなのか、こういうの読んでもね、わからんな、わからんなって、瞑想してないからですよ。瞑想してたらね、こういうことを、解説書なくてもわかるんですよ。このラマナ・マハルシの発言に対する僕の解説っていうのは、なんか書いてあることじゃないですよ、他の本に。自分の修行体験からこうだって解釈してるだけでね、こういうのは、参考書とかはないんですよ。ですから書けばね、この人はどれぐらい修行してるかって分かるし、他の人が書いたの見せてもらったら僕分かるわ、どれぐらい。例えばプンジャが解説して、これはすごいなって思ったりね、他の人が解説して、あ、この人は分かってないんだとかって、皆さんの言わんのバカの感想文読んで感想を述べるようなもんでしてね。過程の蛍光灯一つに自分意識があり、自分はこの蛍光灯であると思っていたとしましょう。皆さんに分かりやすく話すとね。ところが突然電流、第四意識が蛍光灯の方にやってこなくなり、明かりが消えてしまった。そこで普通はおじゃんで、意識は断絶してしまいます。ところが、ラマナ・マハルシ蛍光灯、肉体を持ってるって意味です。ラマナ・マハルシ蛍光灯は、明かりが消えた時ね、電流を発電所まで遡り、さらに全体宇宙生命という根源的発電車を直接覚知したのでした。皆さんだったらこの肉体、蛍光灯みたいな、ここにある蛍光灯みたいなものですよ。寿命あるでしょ。で、切れたら、ああ、もう電気なくなったと思うけども、電気は来てるんですよ。玉、のフィラメントみたいなのが切れただけでね。で、皆さんが肉体終わりそうになると、ああ、ダメーなって言われたと思うでしょう、おそらく。ラマナ・マハリシはどっからその生命エネルギー来てたんだろうって、ずっと遡ってエネルギーの発電所まで行ったわけね。この宇宙のね、全体生命発電所まで行けたわけ。あ、ここから来てるんだから私は肉体ではないんだってわかるわけね。ですから、肉体っていうこういうものより、肉体を動かしている生命エネルギーね、そちらに目を向けないといけないのね。生命エネルギーっていうのはどのようにこの心身で働いてるんだろうって。ね、肉体があったって、
頭パカーンと割って脳みそ全部取り出したらね、動かないんだよ。だから全体宇宙生命の発電所から来てて、一時的にエネルギー貯めておくところが僕らの脳にね、中枢神経にあるんだってわかるでしょ。お尻、肉、だいぶそぎ落としたってね、生きてられますよ。でも脳みそ取り出したら生きてらんないんだから、肉体的にはね。そうすると全体、宇宙生命の発電所からね、来てて、ちょっとした、変電所みたいなものが自分にもあるっていうことですよ。ですからまずそこを深く調べないといけないわけね。肉体じゃなく、生命エネルギーのね、変電所か、そこら、まで探してみなきゃないわけね。探求してみなきゃないわけね。そこまで行くと、それどっから来てるんだってね、また探求していけるわけですよ。だからそれがクリアヨーガのアーサナから、ウコンジンから、末梢神経、中枢神経へっていう章です。あの時説明したんです。そしてその脊髄からね、中枢神経に行って、そこでどういうふうに 電気ピカピカさせてるのか 気づかなきゃない、考え事と感情でピカピカさせてるのかね。ねじけもだえてね、ピンクの蛍光灯を出してる人もいるしね、ラマナムハルシにひたすらあってね、清らかな光を発している人たちもいるしね。それが表情とか目に出てくるからね、分かりますよっていうようなことです。それでその人が進んでいるかどうかっていうのが分かるんで、何十年やってるとかね、社会的地位がどうかとか、そんなことは関係ないんですよって僕言うわけです。それでその根源的発電車を直接隠ししたセルフ、アートマンのことですね。バラハマンって言ってもいいんですが、それを直接看守された何かとして、生き生きと私に突然現前したのでした。知的に理解したんじゃなく、それを直接知覚した、覚知したっていうことです。私は実在そのものの何か、あの状態における唯一の実在のものであり、そして私の肉体と関係している全ての意識的活動は、心の活動は、それをセンター、そこからしか来てないんだ。僕たちがこのコンピューターとかね、外付けのハードディスクとか、岩井さん MD とかあれこれ使ってるでしょ。それら全てはこの辺ですと感電から来てますよね。で、感電だってね、東北電力だって、東京で今問題になっている東京電力だってね、自然界のエネルギーを転換して僕たちに供給する電気として、僕たちに電流として送って、いくら使ったからいくらですよって請求してくるわけなんですね。全体生命の、エネルギーはね、政権であろうとボンクラであろうと、いくら使ったってね、請求書はやってこないんですよ、本当は。人間が決めてるだけで、人間が間に入ってね、もうちょっとこうもらおうと思ってね、欲、物欲の強い人たちがね、設定して、最初は高いこと決める、競争相手出てくると値段競争、値引き競争してね、競争して安くなってくるでしょ。ほんでも儲かってるわけね、いろんな高い給料やボーナスやらもらって、あといろんな顧問やら何やら、わけのわからん人間に確かたくさんお金払ってるでしょ。だから、それで商売してるわけね。商売なるべく少なければ少ないほど、グルに近づけるんですよ。グルになると、何も商売しなくてよくなる。家内に言うんですよ。僕はマスターじゃないから、こうやって講習会やったり、通信教育でね、自分で賄わなきゃないけど、マスターになったら、全部周りの人やってくれるし、何もしなくてもいい。業が残ってるからこうやってるんだ。でも、あともうね、数年で閉じたいって。60前で閉じたいって言ってるんですよ。プンジャ人にね、物欲にしか価値観を置いてないあるインド人がね、ある時尋ねたの。私は宗教なんて信じないし、マスターになったからどんないいことあるんだって、その人はお金持ちなんですよ、言ったわけ。ただプンジャが、私は世界中、あるいはインド中、どこ旅行するにもね、
チケット誰かが買ってくれるし、行ったら誰かが泊めてくれるし、食事時になると勝手に信者さんがご飯出してくれるし、全部してもらって自分ですることは何もないって、物質的なことで説明したら、なるほど、それはいいものだって分かったって言うんだね。一回お金持ちだって旅行するって言ったら自分のお金出して飛行機のチケット買わなきゃないでしょ。プンジャなんかヨーロッパに行くって言ったって往復チケットいつでも誰か送ってくるんですから。アメリカに行くって言ったってお弟子さんがね、往復チケット送ってくれるんですよ。どこに行ってもそうなんですよ。マハルシだって全然動かなかったけれども、全部食事用意してくれたり、全部勝手に周りの人がやるんであって、マハルシが経営してたわけじゃないですからね。だから稼がなきゃないっていうのは、それだけまだ未熟な分があるっていうことですよ。誰かが支えてくれるっていう状態になったら、それは一番いいんですがね。ただ髪結いの亭主的な生き方と、マスターがみんな信者さんたちにしてもらうっていうのは別な問題ですんでね。じゃあ5月うちは働かなきゃないっていうことですよ。それ少なくなっていくっていうのはいいことなんですよ。前は僕はたくさん働かなきゃなかったしね。今は少ない通信教育の受講者と少ない参加者で、なんとかかんとかやっていけるし、だからこうこじんまりしてきて、生徒さんも少なくなったから、たまにね、前奏とかヨーガの先生やってる人がなんかで用事あって電話やってくると、僕のところが小さくなったって知ってるから気の毒そうに、どうですかっていうのね。あ、達者でやってますよって僕はいつでも言うんです。とぐんなりした声で言うかと思うと、僕の声がものすごく元気あるのでね、みんな驚くんですね。お元気ですねとかって言うわけ。生徒が減ったから、収入が減ったからって僕がね、がおったりしないですよ。そんな修行してないから。だから少ない生徒さんで、少ない通信教育の受講生でやっていけるっていうのはね、いいことなんですよ。派手にやって何千万収入あって何千万支出するっていうより、ずっといいことなんですよ。自然界を破壊しないんだから。前はそうしてたわけです。もう何千万も1年間に教材輸入してね、何百万じゃないですよ、何千万ですよ。だって前にも言ったけども、東林とかあっちこっちで講習会やってた時に、宿泊費と食事だけで年間何百万も僕払ってたわけですから、講習会もらったってね。朝から晩までみんなの相手して、一人頭計算すると1日5000円もらってただけですから。そうすると、疲れるような仕事するより今ね、たわけ3人ぐらい相手にしてのんびりやってるのがまだマシだな。疲れないし。これぐらいでなんとかかんとかお互いにやっていけたりね、皆さんが夜安らげるなら、この方がまだマシですよ。だから規模が縮小したりね、なんだりすると、まあ落ちぶれてきたって周りの人も思うらしいんだね。僕はそう考えてなかったので分かんなかったんだけども、僕に電話してくるヨガの先生とか禅僧とかがいろんな噂聞いてね、こう探りながら電話してくるわけ。どうですかとか、やってますかとかって。いや、僕は作って食べて瞑想して、青天独寿して、兄弟まあもうちょっとで終わるけども、作って当たり前にやってますよ。で、元気そうなので、相手が、これは思い違いかなっていう感じでね、それからなんか本題に入ってくるんだよ。そこからもう、たわけの質問ばっかりして、こっちで教えてやんなきゃないんですけれどもね。だから、たくさんお弟子さんがいるからね、繁栄してるから、自分は輝いてるなって思ったら、それは曇ってるんですよ、心がね。それはともかく、僕たちは蛍光灯とか電球だと思ったらいいですよ、寿命来るんだから。でもそこに流れている電流、この蛍光灯あるいは電球という体に流れてくる電流は不生不滅だ ということです。肉体は死ぬんですけどもね、不生不滅。それを覚知するのがヨガ修行の目的ですよ。ヨガというより宗教のね。それを覚知しないうちはマスターグルではないわけですから、私は最高の解脱を得たとか言っちゃいけないことなんです。で、マハルシはこの17の時に悟ったのからね、肉体死を迎える時まで50年間ちょっとかな。
一瞬としてこのセンター中心って書いてありますがね、アートマンから意識が外れたことなかったんですよね。これはね、容認、結構な容認たちも珍しいことだって言ってるんですよ。で、プーンジャのお弟子さんたちの話にいても、もう非常に深い体験したり解脱の体験したりっていうようなこと書いてあるんだけれども、でもそれは数年して消えていったとかって、そういうレポートの方が多いんです。覚知していたけれども、その時の至福、あるいは完全な静寂、平和とかね、だんだん消えていって、また時々はやってくるんだけども、いつでもあるわけではなくなったって、もうマハルシみたいに確定しないわけね。ですから5、6年修行して、すごい修行僧だと思って、で有名になると今度ウイスキーやら女遊びとかって始まるでしょ。ですからマハルシみたいにね、完全にね、自分意識が破壊されたんじゃないので、僕は自分意識の、マハルシはこの時に初めて発見して、初めて解消したのが15分ぐらいで終わっちゃったわけね。30分弱ですよ、おそらく。ですから自分意識を発見することはできてもね、一時的に自分意識を停止させることはできても、解消はしてないマスターたちの方が多いということです。プンジャは、まあ、最後の印鑑、最後の肉体化って自分でも言ってますけどもね、まあ、よく分かりません、それはね。マハルシのは信用できるけども、プンジャのはどうかな、それはよく分かりません。批評もできませんけれども、彼ほどの人ですから、僕らみたいなレベルでね、批評は差し控えたいと思いますけれども、それ以下の人たちの見ると、そりゃ解脱とか最終解脱とか言ってるけども、これは輪廻転生するだろうなっていう、まあ証拠みたいなのはたくさんありますね。実験を発明してるわけですからね。だからマハルシみたいなのは極めてまるで、プンジャもはインド中旅行してたし、まあ、世界もあちこち旅行したけども、インド中でいろんなスワミ、サドゥ、ヨーギンたち見たけれどもね、マハルシに匹敵するのは誰もいなかったって言ってます。マハルシみたいなのはどこにもいないんだってプンジャが言ってました。本当にそうだと思います。プンジャすらマハルシみたいじゃないしね、マハルシと比べたらうるさいしね、プンジャはかなり 大した容認だけども、マハルシほどの弱情者ではなかったですね。時間が来てるんですが、6、7まで頑張っていこうか。6番。